見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。何かと息苦しさが指摘される現代。その原因が夫との生活にあると、どうしても毎日がしんどくなってしまうことに。そんなギスギスした関係を解きほぐすためのヒントを、専門医に教わりました。私が声をかけるたびに、うるさい、お前は文句しか言えないのかって、最近よく、逆切れされます。50代主婦、コロナで在宅時間が長くなった主人が、部屋の隅の塵を見逃さず、お前は四角い部屋を丸く吐く、と。50とみたい、50代パート、一人暮らしの母の顔を見に、この冬は帰省していいものか、夫の意見も聞きたいのに、実家のことは任せる、って聞く耳を持たなくて、50代アルバイト、このように、夫との関係に悩む読者の声が、編集部には多く寄せられる。コロナ禍の自粛生活で、夫婦が家で顔を合わせている時間は激増、それと比例してストレスも増えたと感じている人は多いようだ。加えて、夢中だった子育てが一段落したり、早期退職した夫が家でゴロゴロしていたり、そんな状況下の妻がストレスを覚える、モラハラ夫には共通項があることが多いんです。こう話すのは、精神科医で岡田クリニック院長の岡田隆先生だ。プライドが高すぎて、妻や家族の言葉に耳を貸そうとしない夫。あるいは、親切心で妻がかけた一言を、けなされた、と捉えてしまう夫。そうした言葉や行為の背景には、パーソナリティ障害が潜んでいることが多々あります。岡田先生、以下どう、うちの夫が、パーソナリティ障害。それって一体どういうことなのだろう。響きはなんだか深刻そうだけれど、パーソナリティ障害は、その人の考え方や行動の著しい偏りのために自分だけではなく周囲の人も苦しむ状況を言います。正しい知識を得て対処すれば過度に心配することはありません。かつては生まれつきの性格で治らないものと位置づけられていたこともあるパーソナリティ障害だが現在では改善可能なものと考えられているという。実は、モラハラ夫、と思われるご主人自身が、パーソナリティ障害に苦しんでいることも多い。妻はそれを受け止めて、本音を引き出してあげることで、解決への糸口にすることができるのです。岡田先生が、モラハラ夫に見られがちなパーソナリティ障害のパターンを解説し、その対処法を教えてくれた。チェックリストで、自分の夫に当てはまると思う項目にチェックを入れてみよう。